近藤研究家と料理一番監修の天ぷら用タレギで昇進の紹介動画と後藤先生の QR 動画というふうになるで、サッコドロコのエビの天ぷらのプリプリさ、あとはかぼちゃの甘さがありました。うん、ちょうどさっき動画撮ってたんですけど、途中で動画が勝手に落ちてしまいまして申し訳ないんですが、あとはこれの昆布茶ですね。の、うん、甘さが良くて、うん。それはさつまいもの味がぴったり出てて、本当タレが甘だれで醤油につけた感じで。うん、で魚の切り身の味もちゃんと出てるし、なかなかいい味ですよ。でそれぞれの味と味わいというのがちゃんと出てきて、なかなかいい味を出してるなという感じです。大体こういうのは天ぷら専用のタレとかもないのがあったりするんですけど、もうスープのやつはこれはちゃんとありますね。よかったなと。という感じで、なかなかいい味わいと。優しい味というのがいいですね。本当お店で食べるような、まさにさっき揚げたばっかりですみたいな感じの、なんだか電子レンジで温めてさ食べられるというところも素晴らしいなと思いますね。どうもありがとうございました。